ある種の人間に似ている。この度は巨大な弾痕を連れて私の夢の地平線の上をピクニックにやってきたのだ。時にスミコ、スミコの誕生日に何もやらなかったことは悔やまれる。せめて神の連れてきた弾痕の種子を電話線の向こうにいるスミコの細く小さな可愛い声に送り込みたい。許せよスミコ。弾痕は日々にぐんぐん育ち、今はコスモスの真ん中に生えて、故障したバスのように動こうとしないのだから。そこで星の散らばっていたりする美しい夜空やハイウェイを熱い女を連れて車で突っ走るどっかの他の男を見たいと思う時が、本当によくよくそのバスの窓から乗り出して覗かねばならない。弾痕が動き出し、コスモスミニバスの明け当たりにいると眺めが良いのだ。そんな時はスミコ、星空の光具合の寂しさ、真昼のおかしい冷たさが腹綿に染み渡り、しみじみと見えるものはね、すべて人は狂わずにいられなくなる。弾痕には名前もなく、個性もない。また日付もないので、祭りの神輿のように、誰かが担いで通り過ぎるとき、騒ぎの様子で時々それと相かが知れる。そのざわめきの中で神に未だ支配されない種子たちの未開の暴動や増言ばりの空爆が聞こえたりするのだ。時折神というのはとかく不在で、代わりに借金や弾痕だけを置いてどっかに出かけると見え、今神に置き忘れられた弾痕が歩いてくる。こちらの方へ。それは若くてたくまない自信に満ちているので、かえって老練な微笑の影に見える。弾痕は無数に生え、無数に歩いてくるようだが、実は単数であり、一人で歩いてくるのだ。どの地平線から見ても勢いに顔も言葉もなく、そのようなものをスミコ、あなたの誕生日にあげたい。すっぽりとあなたの存在にかぶせ、するとあなたにあなた自身が見えなくなり、時にあなたが弾痕という意識そのものになり、果てもなくさまようのを抱擁と抱き留めてあげたい。果てもなくさまようのを抱擁と抱き留めてあげたい。